途中のが出てたけど、本当に初めてこう福島じゃない場所で作るっていう意味では結構僕らも割とドキドキしながら出たのが、本当にまあ新美さんや寺島さんもそうなんですけど、場所を使わせてもらっていたあの武藤隆さんって建築事務所をやってる方のまあフロアの一緒のところだったりとか、まあ、あと一緒に受け入れ先の方になってくれた岩田さんで、あのバナリスとかの方で一緒にやってくれてた方とか、本当に愛知チームがすごい心強い、そうな熱いメンバーで一緒にね、対処やれて、はい、あ、こんな感じで地元の方たちと進めていくんだなっていうのをなんかすごい体験できたいい機会になって、なんか、ああ、こっから始まったなっていうのをちょっと思いました。そう、初めて福島以外で工場ができたのが、まあ、愛知県で、で、実は愛知県で、ね、盆踊り自体やったのはその2013年1回だけなんだよなっていうのもなんかちょっとびっくりで、あのおそらく2014年、2015年とずっとこその札幌の時にも手伝ってもらったりですとか、あのその多治見の時にも手伝ってもらったりと、すごくこう密にこうあのその後関わっているので、なんかその嬉しいなと思って、そこでこの多治見の、話に移っていくのかななんて思うんですが、では多治見チームのですね、皆さんの一瞬前にですね一瞬前に、あ、田村さん、明日のアンサンブルズ東京の一瞬だけちょっと告知していきますか。あのアンサンブルズ東京のスタッフの皆さんなんですが、多分この後ワークショップとかいろいろあるので、ちょっと途中で行ける感じですか。すいません、あ、すいません、30秒だけいただきます。ちょっと急がないといけないので、こちらも明日なんですけれども、東京駅前行幸通り丸の内側、あの古い方の東京駅の目の前で、皇居に向かってズドンという道なんですけれども、そちらでアンサンブルズ東京が、第1回始まります。で、3時会場、6時開演で、大友さんの力で雨になりそうなところを皆さんの力でなんとか阻止するという方向で、お願いします。しぶさ知らずから始まりまして、オルケスタナチナチ、インドネシアからのルーリーさん、そして最後が、大友さんとテニスコーツの、とプラスワークショップ生で、本当の最後は、全員乱れてぐちゃぐちゃになるっていう感じで進むと思います。で、キッチンカーが出てご飯が食べれたり、アサヒ飲料さんのお力で、ドリンクが販売されたりします。で、ビールが飲みたい人は、言っちゃいけないですけど持ってきて勝手に飲んでください。で、それは特に止めないので、あの大丈夫です。持ち込みは OK です。で、あとあの国会前からどうぞ、行きたい方とか、また国会前に行く方も、通過地点として使ってください。じゃあ明日どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。